はい、どうもこんにちは。秋用のグローブを新調したデカモンチです。さて今回は山形県の小国に行ってみたいと思います。イエッ。でもうね、すでにお気づきかもしれませんが、音声別撮りです。っていうのは、まあ、今回このね、紅葉をね見に行きたいな、写真撮りに行きたいなと思って、まあ、準備して出発したんですけど、このね大事なねマイクアダプターを忘れてしまうっていう離れ技をやってしまいまして、これね、あの私が使ってる GoPro はこのねアダプターがないとマイクさせないんですよね。これを忘れてしまうっていうね。で一応ね、まあそれがなくても動画撮れるし音声も入るんですけど、じゃあマイクなしで、じゃあ走行音だけでも入れようかなと思って、で撮影しながらまあ行ってきたんですけど、これがね、まあ、GoPro のクイックキャプチャーで撮ってしまったみたいで、走行音とか全く入ってなかったんですよね。残念。まあ、ちなみにその GoPro のクイックキャプチャーっていう機能なんですけど、まあ、電源オフの状態からこの GoPro の本体の上部にある録画ボタンポチって押すだけでもう録画開始されるんですよ。それはね非常にいい機能だと思うんですけど、これだと音声全然取れないです。全然取れないんですよ。で私もまあ再生ボタン、再生じゃねえ、あの録画ボタンを押してから出発すればよかったんですけど、それ押し忘れてて、で撮ってなかったなと思って、じゃあよし撮ろうと思ってこう撮影ボタンを押したんですけど、まあその時にはすでにあのスリープ状態に入ってて、多分電源切れてたんでしょうね。全く音声入ってませんでした。っていうことで、まあ、今回はまあこんな感じでね、走行風景を流しつつね、まあ喋っていきたいと思います。で今回、まあ、この紅葉ツーリングに合わせて私買っちゃいましたよ、ワークマンのイージスリフレクト。はい、これがねライダーの間でめっちゃ評判のいい防寒スーツで、まあね、お値段も上下セットで税込み6800円です。上下セットでこの価格は本当にコスパ最高ですよね。まあ、この日も、まあ、気温が13、14度ぐらいだったんですけど、まあね、本当にね快適にツーリングできましたね。前回っていうか以前、まあ、桧原湖行った時にこれ持ってたらなーって思うぐらいでしたよ。ね、本当にね快適ですわ。でサイズは M、L、LL、3L があって、まあ、私は 3L を買いました。で LL でも良かったんですけど、まあ、中にねバイク用のジャケットを着ることとか考えたら、まあワンサイズ大きい方がいいのかなと思って。でもしかもね 3L と言いつつ、まあそんなにブカブカな感じじゃないんですよね。まあバタつきも少ないですし、ね、これね本当にねおすすめですわ。でこの防寒スーツなんですけど、再帰性反射プリントってのが施されてて、まあ、車のヘッドライトとかが当たると肩から袖まで入ってるこの迷彩柄、ね、この迷彩柄が浮き出てきて視認性も向上するとかね、あと耐水圧も1万ミリで雨にも耐えられる設計なんで、もうねマジでおすすめですよ。マジでおすすめ、ね、あのネット通販もあるんですけど、ネット通販だとね在庫がねなしとかなんかいろいろなんかあって全然ダメで、で試しに私も近くの、ね、ワークマン行ってみたら全然普通に置いてあったんで、ただねあの展示されてるのが 2L だったかな、で 3L がなかったんですけど、まあ、店員さんにこれの 3L ありますかって聞いたら、もう箱を出してきてペッて開けて 3L 出してくれましたから ね、まあ、ね本当にねネット通販より近くのワークマン行った方がいいですね。でじゃあスーツの紹介はこんくらいにして、じゃあ今回走るコースを紹介しておきますね。で今回は、まあ、新潟県の新発田市から胎内市、関川村を抜けて、まあ、山形県の小国に入るっていうルートですね。まあ、今走ってるのがこれ新発田から胎内に向かってるあたりですね。私が免許取って会社の時事ツーリングに参加させてもらった時とか、
あとソロでこう発車りするときとかね、よく走ってたコースなんですよね。で、あの数年ぶりにバイクリターンしたんで、ちょっとね、あのコースをこう復習、ちょっと思い出すためにちょっと今回こっちのコースに来てみましたね。ただ途中ね、車が1台しか通れないような道もあるんですけど、全体的にね走りやすいんですよ。走りやすいんです。ヘアピンも少ないし、縦溝もないしね、いい感じのワインディングなんですよね。ということで、じゃあしばし走行動画をどうぞ。いやー、紅葉も綺麗だったし、気持ちいいツーリングでした。というわけでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。